にちは、豊田幸三です。レッスン動画シリーズご覧いただきありがとうございます。今日は前回カットを取り上げたその続きでロールを取り上げたいと思います。前回をまだご覧になってないという方はですね、ぜひ先にそちらをご覧ください。このカットの方が、理解できてないとちょっとわけがわからないことになりますので、今日はカットがだいたい頭に入っていて、なんならもうある程度トライしてっていうその前提で進めたいと思います。ロールというのはアイルランドの伝統音楽を弾く上では、全ての楽器ではないですけれど、大抵の楽器ではね、よく出てくる、花形みたいな、そういう装飾になるんじゃないかなと思いますけれど、ロール、こういう装飾です。音がいくつかに区切られるわけですけれど、簡単に言うと、まず前回やったカット、そして今日新たに登場するタップというもう一つの区切り方の組み合わせでロールが出来上がります。まずそのタップを説明しましょう。タップはカットが塞いでる指を一瞬開けて音を区切っていたのに対して、タップは一つ下の開いてる指を塞ぐ、一瞬塞ぐ、叩くみたいなね、タップって言ったりストライキングって言ったりもするんですけれど、一瞬触れることで音を区切るという方法です。ただこれも叩くっていう風にやると、もうすごいこれ力いっぱいこうやってやったり、しやすいんですけれど、あんまり効果的ではなかったりします。これがどれだけの勢いでできるかよりも、ちゃんと真上から正確に塞がって音がコロッと変わるかの方が重要だったりするので、力任せに筋トレ方式で頑張ってやらないように気をつけてください。しかもタップで腱鞘炎になるケースというのもこれまた後を絶ちませんので、本当に気をつけてください。むしろもうゆっくりゆっくりっていう方が音がはっきりなるんじゃないかなと思います。でこのタップ単独で使うケースもあります。特にポルカなんかだと、時間的に余裕があるんで、カットに比べると少し時間に余裕がないと使えないんじゃないかなと思うので、僕はポルカぐらいしか使わないですけれど、音を区切る手段ですね。そしてロールはそのカットとタップを組み合わせるんですけれど、こうなってます。今ソのロールをやりますけど、大事なのは、今頭はコフィング、あるいはホイッスルだとタンギングって、こっちで区切ってスタートして、後でターヒャーラーっていう風にやってるっていうことですね。頭はこっちです。全部指だけでやってるわけじゃなくて、喉とか舌とかこっちの方で区切るっていうことと組み合わせて使います。そこ間違えないでください。全部指でやると数が足りなくて何回も何回もっていう風になってて、なってしまいますので、それ曲が速くなっていくと絶対に間に合わなくなったりしますので、結構こっちは重要です。むしろでこのロールについてなんですけれど、前回カットの時にもちらっとお話ししたように、どちらかというと、強調よりも少し弱めるっていう意味合いがあります。これはどういうことかっていうと、ちょっとやってみましょうか。これはちょっと課題曲ではないですけれど、究極的には
強く強調したい音っていうのは何も装飾入れずに伸ばした方がエネルギーは強いんですよね。で逆にその強くなりすぎないようにロールを入れるっていう感じになります。どういうことか。このフレーズの頭っていうのはすごく重要で伸ばすケースが多いんですけれど、全部4回とも伸ばすとなかなかしつこくて胃もたれしますよね。それを少し解消するために弱めてあげるという時にロールが登場します。こうやってバリエーションをつけてあげると頭のガーッと伸ばした音が返って生きるという、そういう役割ですね。なので、どちらかというと弱めるために使う。なので、重要度で言ったら前回もお話ししたように引っ掛けるカットの方が重要ですので、そちらの方を優先して練習してください。ただ、どうしてもここは外せないだろうなっていうロールをどうしても入れないと間が持たないとかリズム的に変なことになるっていう場所もあります。例えばっていうこういうパターンのリズムの時、タラララタラララタヤララっていうふうに、今リールですけれど1234の234を使ってロールが入ってるパターンはなかなか抜きづらいです。これ抜いてしまうとどうやってもなんか変なことになってしまいますね。なんかこうタラララってちゃんとリズムが入ってるから曲として形になる。逆にロールを入れなくてもいいパターンは123ってこっち側前の方に固まってるときは、例えばってなってますけど、伸ばしちゃっても問題ないですし、カット一発でも対処できちゃったりします。あるいはブレスが入ったりとかもしますしね。というわけでどうしてもブレスが欲しいなっていうところとそうでもないところがあります。あとはですね、スタイルっていうのがあります。同じフルートでもアイルランド国内全部1枚は同じ感じではなくて地域によってスタイルの差っていうのがあります。南の方と北の方では、だいぶそれが変わってくるわけです。でだいたい4種類ぐらいスタイルがあって、今はちょっとその地域差だけじゃなくてそれがもう混ざって個人的なスタイルみたいな、風になってることが多いですけれど、ざっくり分けるとやっぱりその地域、の差でスタイル分けっていうのがなされています。4つあるうちの、スライゴースタイル、フルートが盛んな地域ですねと、パイプの影響を受けているパイピングスタイル、この2つはちょっと関わりがあって近いっていうふうに言われてますけれど、どちらも
ロールをすごくはっきり出すんですね。強調するリズムをロールによって出していくっていう。なのでこうなってくると、ロールの役割が非常に強くなってきます。一方でノーザンスタイルとかもうちょっと南のクレアの方のスタイルとかになってくると、クレアは流麗でもうちょっとこうなんていうのかな、リズムを押さないふわふわっとしたロールを使いますし、逆にノーザンスタイルになると、ロールよりも息の吹き込みでリズムを作るっていう方がもう圧倒的に強調されて聞こえるので、やっぱりスライゴとパイピングスタイルの2つが、ロールの重要度が高いんじゃないかなというふうに思っています。僕のスタイルも割とスライゴとかパイピングスタイルの影響が強いので、実際にここで例としてやってるのもそういう割とリズムをはっきり強調して出していくっていう感じだと思っていてください。そして、ロールに関してもう一つ重要なのは、使われる場所によってリズムが変わってしまうということです。さっき取り出した時にはっていうふうにもうなんかのっぺらぼうみたいにやってますけれど、これどういうふうに使われるかによってリズムが変わってきます。さっきのリールの中でも1、2、3に入るのか2、3、4に入るのかによってリズムは変わってしまいます。このパターンだとカットの方にアクセントがきます。だけれどこのパターンだとタップの方にアクセントがきますよね。でしかも1、2、3、4っていった時に1と3が重要な音で長めになったりもするので、そういう意味でも、だいぶリズムは違います。またこれがリールじゃなくてジグになった時にはタタタタカタンハンプティダンプティっていうふうにジグ独特の歪みがありますけど、ヤーカタンヤーカタンヤーカタン、この歪みの中にロールが組み込まれていくっていうことになるので、ジグとリールではロールのリズムが全く違うということになります。あとはそうですね、ショートロールってちょっとバリエーションというかですね、使われる場所によって、さらに違う感じになるケースもあります。なのでロールにもいろんな種類がある、そして使われる場所によってリズムが変わるということは覚えておいてください。で、一応まずざっくりロールの指を列挙しておくと、ミからです。レはもう下がないのでできません。代わりにクランっていう別の装飾がありますけど、これ非常に難しいので今はシカとします。ミのロールからファのロール、そうラ、シ、以上です。オクターブへも全く一緒ということで、この指は本当にカットの時と同じ、いつも同じ指を使う。それで自動的にその指が動くように慣れていくことが重要だと思います。慣れてしまえば
の指を動かそうとすら思ってないんですね。それにはゆっくりゆっくり何度も、スローモーションのように動かしてあげて、電気信号を走らせて勝手に動くっていう状態を作ってあげるということがとても重要になります。なので、もうこれこそね、本当腱鞘炎コースまっしぐらになりやすいので、気をつけながら練習してください。では最後に、このロールを練習する上で、ちょうどいいだろうという課題曲を1曲弾いて締めくくりたいと思います。今日取り上げる曲はクレックスパイプスというリールです。では弾いてみましょう。これ実は中にはショートロールみたいなのも入ってます。ゆっくりやった例から、指を拾って少しずつ、練習していただけるといいんじゃないかなと思います。このリズムによって違うのも両方この曲は入っておりますので、くれぐれも指をゆっくりして、そしてリズムの中に組み込んでいくっていうことを忘れないように練習してみてください。このレッスン動画のシリーズでは皆さんからのリクエストお待ちしております。こんな題材を取り上げてほしい、こんな悩みを持ってますなどなど、この YouTube のコメント欄に投げていただくか、概要に貼ってある LINE 公式アカウントの方からどしどしお寄せください。またこの動画面白かった、役に立った、良かったと思ってくださる方は高評価とチャンネル登録をよろしくお願いいたします。それでは本日はここまで。ありがとうございました。豊田幸三でした。バイバイ。